日赤さんの花いっぱい運動っていうのがありまして、その後にちょっとみんなが帰られた後にこれが目に入ったんですね。これ何ですかっていうことで、いや浪江で今震災後に新しい歌ができました。そうしたら涙涙涙ってこれ最後まで聞けなかったぐらいなんですよね。もしこれに振り付けがあればいいのにね、踊れんのにねっていう話をしたんですよね。で日赤さんの会員の方で踊りの先生が大先生がいらっしゃるということで金子先生を紹介していただいたんですよ。曲と歌詞を欲しいっていうことでもらった時に、帰りたい帰れない我がふるさと浪江っていう、そのところから私も振りが入って8月の15日に皆さんにお披露目をした。初めて見た人は感動して胸がじんときて泣かないで、過ごすようなことできないっていうくらいに、ここに来て初めてお会いした方々がこの踊りのために練習をしてるっていうことを聞くと、本当に今は本当に何でも話せる家族になったって言われることを聞くと、この絆っていうのがこれからさらにつながっていっていただければなと私は思います。